今年度の作品の初披露とさせていただきます。精一杯演舞してまいります。どうぞご声援よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあさあ皆さん、裏という言葉に聞き覚えはございますでしょうか。裏は昔話桃太郎に出てくる鬼のモデルとなったと言われております。一方で岡山では偉大な王であったと言い伝えられております。鬼と王、どちらの顔が真実か今ではもう知るすべはございません。しかしそこに思いを馳せるのがロマンというものではないでしょうか。これより和音の思う裏を演じてまいります。どうかごゆるりと。
ありがとうございました。和音の皆さんでした。